猛暑が続くベトナム南部の貯水池で魚が大量死しているというニュースが届きました。その広さ300ヘクタールの貯水池は何十万匹もの死んだ魚で覆い尽くされ、過酷な熱波の下で漁船が死骸をかき分けながら回収に当たっているとのことです。ベトナム南部は激しい干ばつに襲われ、何週間も雨が降らなかったために水位が低下して魚が大量死したそうです。また4月の気温は40度近くまで上昇、農家は作物の被害を防ごうと苦慮しています。このように温暖化の影響は確実に世界で広がっています。私たちの住んでいるところだけが温暖化の影響を受けないということはありません。私たちにできることをすぐにでも行動に移し、温暖化を食い止めないと大変なことになってしまいます。私たち未来環境と一緒に行動を起こしていきましょう。